家勤の清掃担当の皆さんへ。校舎2階を巡回中、2A と 2B の間に見たことのない扉が現れることがあります。この扉は図面にも記録にも存在しません。中にはいつもより明るい廊下が見えますが、決して入らないでください。扉を閉めると必ず消えます。ただし、消えた後も向こう側の音だけは残ります。その場合は返事をしないで静かにその場を離れてください。